はい、ということで本日はですね、木曜日ということで巷に転がる考察をいただきましゅするいつものね大人気の企画なんですけども、今日は何を持ってきてくれたんでしょうか。誰ですか。自己紹介してないですよ。いやいや、もう僕の髪色がとかいうレベルじゃなくて、いやほんまやね、いつの間に金髪になったんねん。小屋さんもいないし小屋キーさんもいないんですけど、黒髪のやつがおるな。まあ黒髪はね、もう今お二人とも黒髪なんですよ。ああそうなんですか。え、あそっかそっか、ほんまや、ね、いいんすかこの二人で。いや知ってる。え、この二人で、え、でもこれ純増しチャンネルやろ。純増しチャンネル、なんすかそれ。何やったっけな。戦艦魔女主席、どうも戦艦ワンピースの戦艦ジュエです。あ、どうも金髪の和尚です。はい、ということで今日は、いや俺が回すんか。大丈夫かこれ。大丈夫、はい、ちょっとあの離れないでください。離れないでください。いや離れないよ。そんなあの女の人にやってるわけじゃないんだけど。え、いやそこのね、今 YouTube でこうやってスマホで見てる人ですね、あの今日はですね、いつもおなじみのあのメガネとメガネがねいないんですけども、我々ちょっと今日お二人はなんでいるんですか。はい、いやなんか、うん、まあ二人ともいないんで、まあ、代わりに撮ってくれと、うん、言われましたよね。はい、うん、いきなりね。いやありがたいっすよ。ありがたいけどね、こんな機会をいただけるなんて。いや俺はもう大プレッシャーやったよ。大丈夫かみたいな。だって今ももうずっとね、うん、やばい喋らなあかんっていうのがもう前面に出ながら喋ってましたけど、うん、しかもずっと言ってたよ俺。え、どうしたらいい、どうしたらいい。ということで今日僕が考えてきた考察なんですけど、最新1095話。はいはいはい、今読んでます。読んでるよ。毎週感想ツイートしてますけど、うん、ストーリーも今やってんで俺、あのインスタの。あ、確かに確かに、うん、はい、まあ、ということなんで、まあ、はい、分かると思うんですけど、1095話、うん、めちゃくちゃ面白かったじゃないですか。いや情報多かったね。はい、うん、で、まあ、そのまま、まあ、救済に入っちゃったんで、はい、一周ね、まあ、お預け食らってる状態なんですけど、うん、まあ、ただ喋りたいことはいっぱいあったんで、まあ、1095話からイワンコフいたじゃないですか。出てきましたね最後ね。最後びっくりした。まああれを見て、うん、いやこれフランキーの父親なんじゃねっていう風にちょっと考えたわけなんですよ。出ましたよ。コヤッキーさん、ドヤさん、そらこういう反応なるわ。いや、はい、何を言うてんの。なんすか、どういうこと、どういうこと。父親、まあまあ、そうそう、ちょっとね、あ、いつも通り根拠を言っていきたいんですけど、はい、アエンポリオイワンコフですよ。はい、革命軍の幹部ということなんですけど、最後出てきたじゃないですか。出てきました。でみんなそのゴッドバレー事件だとか、はい、クマの過去回想とつながったとか、横にいたねジニーにこう引っ張られて、確かに確かに、まあ、ちょっとイワンコフをちゃんと見てんのかお前らと。おお、いやこれもうどう見てもフランキーなんですよ。どう、え、何、どう見てもフランキーって。いや、まあ、思い出してほしいので、はいはい、まあ、ちょっとこちらのコマ出てると思うんですけど、あ、これね、はい、まあ、イワンコフの、まあ、幼少期というか、なるほどなるほど、まあ、出てて、ほうほう、海パン履いてるじゃないですか。海パン履いてるね、確かに。しかも星柄なんですよ。おお、星柄の海パン、星シールドの、はい、そう、星シールド、まあ、フランキーのね、まあ、トレードマークと言ってもいいほど、はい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 、星なんですけど、まあ、さらにそジニーが、うん、まあ、イワンコフに対してうちの兄貴でけえだろと。おお、この兄貴っていう呼び方の話じゃないよな。違います、出てなかった。あ、出てなかった。海パン履いてるって言ってるじゃないですか。あ、そうなんや、うん、はい、まあ、その兄貴っていうのは、まあ、フランキーに対してもね、はい、みんな言ってたフランキーの兄貴と、うん、まあ、フランキー一家を率いてたわけなんで、兄貴って言ってたな、はい、お前やな、そのまあ慕われ方というか、はいはいはい、はい、そこも共通してますよと。おお、で、あとまあ口調、口調、まあ、口調と言ってもまあ、あの当時の、まあ、イワンコフからもそうなんですけど、うん、今もイワンコフの口調も見てみると、うん、まあ、ヒーハーっていうね、ヒーハー言うてるよね、はい、で、フランキーはスーパーって言ってるわけじゃないですか。めっちゃ待って、これ、まあ、確かに確かにこれ似てますよね。確かに何の意味があんの、はい、その言葉っていうのを二人とも言ってるわ。ことあるごとに、うん、まあ、言ってるわけじゃないですか。他ワンピースキャラそんなこと言うやつおらんのちゃう、もしかしたら。そうだ、なんか決め台詞というかね、空島でへそみたいな、はい、何の意味あんのみたいなのはあったけど、それはなんかもう民族いっぱい言ってたもんね、はい、まあ、あれ挨拶みたいなもんなんでね、はい、でも確かにな、おらんかも。で、まあ、ここも共通してると。で、まあ、極めつけなのはまあ見た目ポーズですよね。イワンコフ最後のコマ出てきた時はこうやってですよ、こういう、そうやで、うん、フランキーこうやってるじゃないですか。いやいやいや、決めポーズ、あー、違います、これ同じではないですよ、全く全然同じちゃうやん、全く同じではないですけど、うん、やっぱその親子の共通点というか、はいはいはい、まあ、似てんなっていうポイントとして、まあ、決めポーズ取りがちと。イワンコフとクマの、うん、まあ、そのつながりっていうのがこの当時からあったんだっていうのも驚きだったわけじゃないですか。まあまあまあ、そうやね。で、まあ、みんなもねそこにとらわれがちだったんですけど、うん、それよりもやっぱイワンコフのこの当時の姿が描かれたのってやっぱ貴重だと思うんですよ。確かに確かに。だし、まあ、ここにいるっていうのも重要だと思うんですけど、うんうんうん、やっぱここであえて出したってことはクマとボニーで、まあ、おそらくジニーが母親になるんだろうみたいな、まあまあ言われてるよね、ところは読めるけど、うん、じゃあイワンコフがいる意味というか、まあ、もちろんここから革命軍ができていく、うん、まあ、創設の物語にもつながるとは思うんですけど、はい、ずっと言われてるフランキーの父親、はい、誰なんだ説を、まあ、回収するきっかけにもなってくるんじゃないかなと。
いや思うんですけど、はい、似てたとしても親が海賊やったっていう、なるほどね、話がね、まあ、出てるわけじゃないですか、はいはいはい、海賊に捨てられたと。そうそうそう、いやこれもやっぱ小田さんのうまいところというか、うん、まあ、ミスリードというか、はいはいはい、まあ、結構これまでじゃあフランキーの父親として誰が挙げられてたのかって、うん、まあ、最近で言うとクイーンは、まあ、結構そのさっきも言った、まあ、ポーズとか、ポーズ、まあ、踊り好きっていう部分とか、うんうんうん、まあ、ノリの部分ですよ ね, ね、うん、はい、とかお城を原料にしてるというか、はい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 、クイーンはね、でフランキーはコーラを原料にしてるみたいな、ね、まあ、共通点もあったわけなんですけど、うん、まあ、ただおそらく違うじゃないですか、まだ分かんないですよ。でもまあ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 、そうやね、これもまだ分かんないんですけど、回収されなかったんで、ワノ国編で。確かに。ってことはじゃあ違うんじゃないかと、うん、そのエッグヘッド編に入って、うん、メガパンクの可能性もあるんじゃないかみたいな。はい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 、はい、まあ、僕もあの魔集会で喋らせてもらったことあるんですけど、うんうん、まあ、その時はメガパンクってこうずっとベロ出してるじゃないですか。出してる出してる。で顎の形が見えないとフランキーってケツケツ顎っつってね、ケツケツ顎ですね、特徴的に顎してるんで、はい、これベガパンクがベロしまったら、うん、ケツケツ顎だったらおもろいじゃないですかって言って出したんですけどはいはいはい、まあ、普通にねベロからこうペロンってめくれて顎見えてる部分とかも描かれてる、うんうんうん、横側とかね、はい、うん、否定されてるわけなんですけど、はい、まあ、ただやっぱそうやってこうフランキーの父親誰なんだっていうのは、まあ、麦わらの一味の中のね、はい、謎というか伏線として言われてることで、ここでユワンコフなんじゃないのっていう可能性も出てきてはいるんじゃないかと。ゼロじゃないんかもね、はい、そう思ったら共通点多くないですか。共通点多いかも、はい、ちょっとキャラもね、キャラものというかこの、いやそうなんですよね。で、まあ、ちょっと矛盾点というか、はい、じゃあフランキーとユワンコフが親子なんだとして、ここおかしくないっていう根拠もあるんですよ。なるほど。まあ、一つは年齢なんですけど、年齢ね、うん、はい、ユワンコフって現在53歳、うん、でフランキーが36歳、おお、っていうので17歳差なんですよね。なるほどね。なので、まあ、子供を産んでたとしたら、まあ、17、うん、まあ、ギリギリっすよね。ギリギリやな。16、17の時に産んでないとおかしいみたいな。まあまあ未成年ね、はい、こうちょっとやってしまったっていう。いや、これはそうなんですよ。ちょっと生々しい問題ではありますけど、そうよね。いや、ただ境遇を考えたら、うん、やっぱその奴隷っていうのが分かったわけじゃないですか。うんうんうん。あそこでやっぱまあ子孫を残さないといけないっていう考えだったりとか、イワンコフ自身がどうなっていくか分かんないっていうところで、子供を作っててもおかしくないと思うんですよ。まあ未成年でね。そもそもワンピースの世界で未成年だからとかいうこの理由がね、通用するかどうか分かんないですけど、はいはいはい、まあ、常識的に考えたらちょっと早いんじゃないかとっていうので、まあ、ちょっと年齢差的には怪しいなという部分もあるんですけど、まあ、ただ絶対否定できない年齢差ではないっていうのが、そうやね、ちょっとうまいところというか、17の時に産んでれば、まあ、全然つじつま合うよねっていうのがいけるポイントかなと。この説が、イワンコフってでもそんな俺無責任なことせえへんやつだと思ってんねん。何を知ってるんですか、イワンコフの。いや、イワンコフみたいなちゃんとしてるやつはちゃんとしてないじゃないですか。ちゃんとしてないこともないと思いますけど、芯はあると思うねん俺ちゃんとね。仮に生まれたとしてもフランキーを大事にすると思うし、あーなるほどね、うん、まあ捨ててるっていうところがおかしいんじゃないか、おかしいよねっていう、なるほどなるほど、うん、まあ、次の、 あのポイントなんですけど、はい、イワンコフの一人称あるじゃないですか。あいつって今出てきてる時はバターシって言ってるんですけど、バターシな、うん、まあ、この当時描かれた時は、うん、ボレって言ってるんですよね。はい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 。ホルホルの実を食べてバターシに変わったのか、あーなるほどね、もしくは食べたとしても、まあ、ボレとバターシを使い分けるタイミングがあるのかとなるほど、ね、まあ、でも今のところ作中ではバターシとしか言われてなくて、うん、まあ、一人称のね謎っていうのもあるわけじゃないですか、うん、ボレとバターシ、おそらくホルホルの実を食べる前だからこの当時はボレって言ってるけど、まあ、食べた後バターシになったんじゃないかと、うん、まあ、このホルホルの実を食べる以前以後とかのきっかけで、まあ、子供を作る作らないだったりとか、あ、まあ、子供がいてはその革命軍としての活動に支障が出てしまうから、うん、あえなく捨ててしまった、フランキーを手放すほかなかったっていう可能性もあるんじゃないか。だとしたら優先順位間違えてるわ。いや、怒ろうとしなくていい。命を何やと思ってんねん。この今ゴッドバレーで起きてるガーリング星とシャンクスの問題にも、まあ、繋がるわけなんですよ。繋がるな、はい、シャンクスがロジャーの海賊団にいると、おうおうおう、まあ、それはロジャーがゴッドバレー事件で拾った宝箱から、うんうん、まあ、シャンクスが出てきたからと、まあ、これ先週僕魔集会でも喋ったんですけど、はい、なんでガーリング星がそのシャンクスを宝箱に入れることになったのか、うんうんうん、これがガーリング星がシャンクスのことを大切に思ってて、この子だけでも逃がしたいっていう、うんうんうん、その戦いの中で危機にさらされてしまったから捨てたんじゃないかと、うん、でも巨人ゴミっていうやつやで、あいつ。いや、そうそう、だしじゃあその今探してないとおかしいじゃないですか、我が息子を。そうやな、どこに行ってしまったんだってなってないとおかしいのに、まあ、そんな素振りは一切ないと、うん、ってことはその可能性は否定されてるんで、東谷さんが横でこうおっしゃってたのは、うん、景品にしたんじゃないかと。最低やな。
そう、それだったらその最低差加減もついつま合うじゃないですか。合うね。自分が勝てば別に回収できるんで、その自己顕示欲というか景品にした上で、自分が優勝して回収してやるぜ、俺すげえだろっていうのをやりたくてやったんじゃないかみたいな説も俺ね、はい、思うんですけど、はい、今までずっと騒がれてきたやつあるじゃないですか。お、なんすか、はい、ある海賊について話がある。いや、それ分かる人あんまいないんで、はい、分かる人話がね、はい、ある海賊について話がのやつあるじゃないですか、はいはいはい、結局あれがシャンクスなのかシャンクスじゃないのかみたいな、あそこにいたシャンクスがってことですね。そうそう、ビブルカードの表紙にこの三本傷があらへんかな言うて、はいはいはい、いう騒がれとるじゃないですか、はい、あれね、まあ僕の個人の感想ですけど、はい、シンプルに双子の兄とかやと思うんですよ。あー、はいはい、うん、双子が生まれどっちかを嫌だっつってベーってやるパターン、それなんじゃないかなって。双子の兄は大事に今育ててるけど、育ててるからなんかある海賊についてって言ってるのはもう双子の弟兄弟の、そうそうそう、シャンクスのことについて話があるで、お前弟やからみたいな、そういうね、なんかそんなことがあるんじゃないかって僕は勝手に思ってます。なかなかと、なんだ、まあ面白いですけどね、それはね。あれがシャンクスなんだとしてもシャンクスじゃないんだとしても、五老星の間にいた理由というか、そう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 、っていうのは、まあ、純也くんが言った説なのかどうかっていうのは、うん、まあ、今後回収されるべきだと思う。うんうんうん、まあ、それがこのゴッドバレー事件の回想の中で回収される可能性ももちろんあるんで。ありそうやね、もうそろそろね、はい、まあ、楽しみなんですけど、うん、まあ、その、まあ、親子関係っていうのが、うん、まあ、今ガーリング星とシャンクス、はい、で、まあ、ボニーとクマ、うんうんうん、まあ、そこにジニーが関わどう関わってくるか、うんうん、っていうところに、まあ、もう一個そのイワンコフとフランキーの、まあ、親子関係っていうのも、まあ、混じってきたら、まあ、ちょっとぶっ飛んでますけど面白いんじゃないかな。ぶっ飛んでんね、相変わらず、はい、今日ちょっとこのイワンコフフランキー、まあ、親子説に加えて、うん、もう一個その親子の話なんですけど、イワンコフと、まあ、クマが、うん、まあ、あの場に一緒にいましたと、はい、でその当時から繋がってたっていうことは、もう一人いてもおかしくない人物がね、いるわけです。誰だと思います？まあ、やっぱりカメレオーネやろうね。それ誰が分かるんですか、それ覚えてるんですか？大喜利としては多分間違いやったらないかな。いや、本当に、うん、まあ、間違いなんですけどドラゴン、はい、あ、ドラゴン、そうっす、はいはい、ドラゴン今革命軍の、うんうんうん、まあ、現在の総司令官であり、その3人が発足したもんね、はい、そうですね、もともと自由軍っていうものを作ってて、うんうんうん、まあ、そこから派生してこうブラッシュアップというか、まあ、1個レベルが上がったのが革命軍だと、うんうん、っていうことは、そのゴッドバレー事件の時にも、まあ、ドラゴンはいたんじゃないかと。そう思ったらさ、はい、えげつなくないメンツ。いや、そうっすよ、まあ、こっから、まあ、おそらくロックスも来るし、まあ、ロジャーガープも来るし、ガープとかね、まあ、ガープはもうすでにいるかもしれないですけど、うん、まあ、サタン星もいたし、うんうん、そうそう、で、まあ、ガーリング星とかもいて、うん、まあ、誰が出てきてもおかしくないっていうのを、まあ、みんな思ってるんですよ。カイドウ、白ひげ、ビッグマム、金獅子の指揮、キャプテンジョン、この辺りが出てきてもおかしくないわけやろ、はい、まあ、ロックス海賊団やからね、面々としてね、まあ、っていうところで、じゃあドラゴンがいてもおかしくないんじゃないかっていうので、うん、結構巷で言われてるドラゴンが元海兵だったんじゃないかと。あー、なるほど、はい、っていう説も、まあ、結構今また浮上してきてるというか、はあはあ、まあ、濃厚になってきてるんじゃないかなと。なるほどね。まあ、ガープがルフィ、エース、サボたちのことを、まあ、立派な海兵に育てようとしてたもそうですし、うんうん、じゃあ息子であるドラゴンを、まあ、まず海兵に しててもおかしくないじゃん。まあそろそうやね、育ててもおかしくないと、うんうん、ってことは、そのドラゴンが、まあ、若い海兵として、うんうん、その当時ガープと一緒にゴッドバレーに来ててもおかしくないと。あー、なるほどね。でそこで、まあ、見てしまった惨状に絶望して、ドラゴンは自由軍を立ち上げることになるんじゃないかなと。なるほどね、はい、ここまで広がってくるんじゃないかなっていうことなんです。すんごい広がるね、うん、それぐらい、まあ、でかい過去回想になるんじゃないかなと。毎週火曜日、のすけさんがこう、はい、ジャンプの深掘り会をやってますね、小屋ちゃんで、はい、のすけさん的には濃すぎて描かれないんじゃないかと。あ、この後の回想明けのエッグヘッド編が、はい、ちょっとスケールダウンというか、はい、ちっさく見えてしまう可能性もあるから、はい、書かれないんじゃないかって予想してたんですけど、僕はここで書きたいことまで全部書いた上で、うん、エッグヘッドで世界に衝撃を与えることになる結末っていうのを迎えるんじゃないかなと。なるほどね。その、まあ、ロジャーの冒険の過去回想もありましたけど、はい、95巻で、まあ、あれって、まあ、めちゃくちゃでかい過去回想だったじゃないですか。でかかったね。いろいろあれも分かったことがいっぱいあったし、うん、まあ、すごい回想だったわけなんですけど、はい、まあ、それに匹敵するぐらい回想になる可能性がある、はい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 、いやー、でも思うのは、なんかそのこれからさ、はい、そのロックス海賊団とガープ、ロジャーの同盟との戦いあるじゃないですか、はい、で、そのガープっていうのはシャーなし天竜人守ったって言ったじゃないですか。あ、そうっすね。でもその天竜人が結局誰やったんかっていうのは判
明してないわけじゃないですか。守った天竜。そうそうそう、はいはい、それがガーリング星がええやつ説やったら、はい、ガーリング星守ったかもしれへんし、はいはいはい、それともシャンクスなのかとか。ああなるほど。まあチャルドス星守ろうとは俺は思えへんと思うねん。まあまあああいうやつだったらね。うん、まあ、それこそゴッドバレーにそのいっぱいガーリング星以外にも天竜人はいたわけなんで、ね、そうそうそう、まあ、その中の、まあ、誰か個人を指して言ってたのか、はいはい、まあ、天竜人たちその奴隷たちとも言ってたんで、うんうんうん、まあ、もしかしたらそのイワンコフとかクマとかを大事に第一優先した結果天竜人も守ってしまったっていう可能性もまああると思うんですよ。うん、で、まあ、ここであの最後の今回の説なんですけど、ゴッドバレーのこれから起こってくる事件の中でポイントになってくるのが、まあ、シャンクスがこうロジャー海賊団に宝箱ごと奪われるっていうところもそうなんですけど、はい、こっからゴッドバレー事件につながっていくわけじゃないですか。ただ今のところそのロックスも来てないしロジャーも来てないし、うん、まあ、まだ事件は起きてないんですよね。うんうんうん、ってことは、まあ、その事件になるきっかけというか、まあ、それがこうロックスが言ってたある一つの儲け話のために、はいはいはい、まあ、かき集められたっていうのが、まあ、このゴッドバレー事件に全部集約されてるんじゃないかなと。だから濃すぎんねんて。最初今週1095話でこれから始めますみたいな MC の天竜人いたじゃん。 MC ね、あいつがこの言ってるところで、はいはい、後ろに景品っぽい宝箱が、あ、はいはいはい、はい、あったあった6個あったんですよ。あの宝箱が何なのかっていうのが悪魔の実なんじゃないかなっていうところなんですよ。あーなるほど。のすけさんも火曜日深掘り会言ってたんですけど、ほーおもろっ。いや、ただの読者おもろ。じゃああれの中に、まあ、ウオウオの実、はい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 、幻獣種、ね、モデル星流があって、まあ、他のじゃあ5つも全部幻獣種の悪魔の実だったんじゃないかな。儲ける話やな、それは。そうなんですよ。そんぐらい貴重な悪魔の実がこの中に入ってたのであれば、まあ、売れば1億ベリー普通の悪魔の実でも、うんうん、でオペオペの実とかだったら50億にもなるぐらい。いや、ワンチャンさ、はい、オペオペの実もあったかもしれへんし、はいはい、それこそ白ひげとかビクマムが、はい、その時に能力者じゃなければ、あ、まあそうですね、彼らの悪魔の実ももしかしたら入ってるかもしれない。でそうですよ、ね、ビッグマムはね、あのカルベルからなんで、あ、まあ、そっかそっか、白ひげのまあグラグラとか、あ、まあ、四季のふわふわとか原生種っていうところに絞ったとしても、はいはいはい、まあ、可能性があるのが何個もあって、うんうんうん、まあ、それが、まあ、1個がマルコが食べたトリトリの実モデルフェニックスで、オロチが食べたヘビヘビの実モデルヤマトノオロチ、あれってそのヒグラシがオロチに渡したものなんですけど、ヒグラシも元ロックスなんじゃないか、ロックス海賊なんじゃないかって言われてるし、はい、あとカイドウも、まあ、自分はウオウオの実もらってますけど、うんうん、イヌイヌの実モデルオオクチのマカミ、あ、まあ、ヤマトが食べた幻獣種の悪魔の実をそっちね、はい、息子に食べさせたくて持って帰った説、まあ、あとは戦国が食べた人々の実モデル大仏、まあ、あれもいつ食べたか判明してないんで、まあ、な、38年前まだ食べてなくて、うん、あそこでまあ食べることになる可能性もなきにしもあらずなんじゃないかなと。だし、まあ、そのさっき言ったそのイワンコフがホルホロの実を食べるきっかけとか、クマのニキニキの実ももしかしたらあそこにあったかもしれないし、あの6つの宝箱って、うん、まあ、無限大なんですよ、考察の可能性として。うまいな。それこそさっきその言ってた悪魔の実じゃなくてもシャンクスを景品にしてたっていうのであれば、ね、あの6個のうちの1個がシャンクスが入ってる可能性もあるんじゃないか。ホンギャーっていう可能性もあると思うね。そうそうそう、うん、っていうのがゴッドバレー事件っていうめちゃくちゃでかい事件につながる。でこれ、まあ、いつも通り、まあ、魔衆会なんで、うん、結構ぶっ飛んだ話をね最初にしたわけなんですけど、この、まあ、6つの宝箱というか、はいはい、まあ、これにつながるちょっとぶっ飛んだ話が最後あって。何を？6つ宝箱あったじゃないですか、はい、であれ、まあ、全部もう回収されたのであれば、うん、まあ、全部空っぽなわけじゃないですか。こう6つの宝箱が空っぽな場面がそのワンピースで過去描かれてて、あ、ええもしかしてどっか分かりました？ガイモンの、はい、何もない島ですかね。そうっす、はいはいはい、ガイモンのとこにあった宝箱あれ岩の上に5個あったじゃないですか。あった。あれ岩の上にあったの5個なんですけど、下にガイモンが入った空箱もあったんで。え、ほらガイモン他に悪魔の味覚してんの？全部で6つあったわけです。ここに息子がいる言うてっていうことなんで、あ、まあ、これは、ね、最後のは別もう全然関係ないんですけど、まあでもそうやったら面白いよね、はい、いや、うん、そんなわけないんですよっていうので、まあちょっとそういうリンクもあっておもろいなとは思ったんですけど、本題に戻ると、はい、まあ、このゴッドバレーの回想っていうのが始まったばっかなんで、まだ、うん、そうやね、はい、でその38年前でウエストブルーっていうその西の海にゴッドバレー島があったっていうのも確定したわけなんで、うんうんうん、まあ、そのシャンクスと白ひげの会話、うん、まあ、その故郷の酒だ飲んでくれっていう、
はい、まあ、あれも、まあ、なんで天竜人だったシャンクスがウエストブルーを故郷って言ってたのか、ね、それはゴッドバレーで生まれたからなのかっていうところとかも、まあ、今それも含めて全部回収されようとしてるわけじゃないですか。すごいよね本当に。今絶対ジャンプ派になった方がいいと思うもん。これいやそれはもうそうですね、まあ、最終章にふさわしい話が続いてるわけなんで。そうですよ、はい。まあ、今回ねちょっと木曜日ということで、うん、まあ、僕がお話しさせていただいたんですけど、まあ、なんか純也くんも一本喋っていいよと言われてるらしいので、で明日の回が多分純也くん回になってるんですよね。まあ今はねこうやって、まあ、僕は木曜日、はい、純也くんはまた別のところで頑張ってるわけですけど、はい、まあ、僕も舞台に出演させていただいてて、まあ、今度11月の15日から19日までまた本番がありますので、お、まあちょっと予定空いてる方はぜひX の方からお検索してチェックしていただければと思います。はい、純也くんなんかないですか。インスタ結構おるんでインスタとか見てもらったら大体こいつ何してんのかっていうのが、はい、分かると思いますので、はい、はい、でも貼ってあるんで、あ、ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで、はい、ありがとうございます。こんな感じの本当の自分になれ、スクショ連打した。